カツオ菜です。食べやすい大きさに切り分けます。鍋に出汁を張って火にかけます。結び昆布、椎茸を入れて軽く煮ます。魚の切り身を入れて火を通します。醤油で調味してカツオ菜を加えます。器に盛り付けます。餅は別途茹でて柔らかくしておきます。盛り付けます。